はい、皆さんこんにちは。テニストレーナーの朝日と、はい、アスレティックトレーナー兼テニスコーチの菅生です。皆さん突然ですが、体の中で一番大きい筋肉どっか分かりますでしょうか？どこだ、まあ、胸筋であったりとか背筋とか結構大きい筋肉体の中にたくさんあるんですけども、一番体の中で大きい筋肉はこのお尻の大臀筋という筋肉になります。お尻が一番体の中でパワーが出るんですけども、皆さんどうでしょう、テニスの時にお尻を使っている感覚ありますでしょうか？なかなか意識的にお尻を使えている方が少ないんじゃないかなというふうに思います。プロのテニス選手の方とかに聞くと、試合後とかはお尻が筋肉痛になったりとかっていうことがすごく起きるようなので、やっぱりお尻の筋肉っていうのをテニスにしっかり活かしていける打ち方を皆さんにもしてもらいたいなと思います。今日のテーマは、下半身をしっかり使った打ち方の解説をしていきたいと思います。この動画を最後まで見ていただけると、お尻をしっかりと使えるようになりますので、ぜひいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。ではやっていきましょう。まあ、もちろん上半身の使い方も、たくさん、あるんですけども、今回は下半身に少しフォーカスして下半身メインでやっていきたいと思います。この動画を見る前にですね、前回の、パワーポジションの動画を見ていただけると、よりスムーズに、動画の内容が理解できると思いますので、まずそちらの方を、視聴いただいてからこちら見ていただくようにお願いします。コメントで後ろのやつ綺麗に来そう11人しかないでそしたらですね、右利きの人のフォアハンドを解説していきたいと思うんですけども、今回はクローズスタンスに限定して、細かく解説していきたいと思います。クローズスタンス、下半身で パワーを出していくんですけども、パワーを出す運動2種類あります。皆さんこの2種類分かりますでしょうか？正解は平身運動、平行の運動と回転の運動、2種類になります。でですね、まずこの平身運動から解説していきたいと思います。そしたら平身運動について細かく解説していきたいと思います。まあ、平身運動、まあ、いわゆる体重移動になります。まず最初にパワーポジション作っていただいて、フォアハンド、右利きのフォアハンドなので体重をまず右側に乗せます。この時に最初の目線の位置から上下せずに平行に右にぐーっと寄せていきます。そうです。でここから今度左足に乗せていきます。この時も目線の位置変えずに平行にぐーっと乗せていきます。そうです。でこのまま左右に移動してもらうと、これだけでトレーニングにもなります。でこの時に注意していただきたいのが、前回動画で解説したこの下半身の規定面、ちょっと意識してもらいたいんですけども、重心がこの両足の規定面から出ないことが大切です。まあ、実際には規定面から重心が出てしまうと立ってることができないんですけども、まあ、どういうことかというと、両足の母指球、この親指の付け根のとこです。そこから重心が出ないことが大切です。少しダメな例をやっていただきます。フォアのテイクバックになるんですけども、小指側に乗ってしまうと、ここから蹴り出していくときにパワーが伝わりづらいので、しっかりと母指球内、両足の母指球内で体重移動するようにしてください。右足はパワーを出す足、溜める足になります。そして左足はその右利きのパワーを受け止める足になります。で左足も小指球側、小指側に乗ってしまうと、いわゆる突っ込みすぎになってしまうので、しっかりと受け止め足、左足も母指球で止めることが大切になります。これ完璧じゃねえ、モデル完璧です打ち合わせなしで打ち合わせなしで一発でやってほしいのが完璧に。そしたら次に回転運動について解説していきます。まあ、この回転運動、まあ、いわゆる股関節のねじりになるんですけども、専門用語で言うと股関節の内外旋になります。ちょっと言葉だと難しいので実際にやっていただきます。今やっていただいている動きが股関節の内外旋になります。これが股関節のねじりの運動ですね。この動きなかなかできない人が多いです。少しダメな例をやっていただきます。はい、はい、これ今やっていただいているフォームがダメな例の代表的な例です。これねじってるように見えるんですけども、実は股関節ねじれていなくてですね、母指球側でこれも踏めて
ていなくて小指側に乗ってしまっているので、これもしっかりと地面を踏み出すことができません。さっきの注意点と同じように、この必ず両お子球に樹脂が乗った状態でねじるようにしてください。で、この2つの平身運動と回転運動合わせるとしっかりとお尻の力を使うことができるので、爆発的なパワーを生み出すことができます。この、ねじりの運動と平身運動しっかり意識するとこのようになります。右足で蹴り出してきて、左足でしっかり受け止めることが大切になります。で、この動きをやる上で上半身がガチガチに力んでいると、しっかり下半身で出したパワーを上に伝えることができないので、下半身はグッと力を入れるんですけども、上半身はなるべく脱力した状態でスイングするようにしてください。それとですね、順番、体の使う順番になるんですけども、イメージは下から徐々に回転していくようなイメージです。これが先に上半身からスタートしてしまうと、下半身で溜めたパワーよりも先に上が回ってきてしまうので、上だけの力になってしまいます。なので下半身から出てきて、最後にラケットが出てくるようなイメージでスイング意識してみてください。そしたらですね、次にダメな例、よくあるダメな例を紹介していきたいと思います。まず1つ目、伸び上がってしまう打ち方です。しっかり右股関節にパワーは溜められているんですけども、打った後に重心が上に伸び上がってしまっているので、ボールをしっかり前に飛ばすことができません。ボール飛ばす方向は前の方向に飛ばしたいので、先ほどお伝えした通り平身運動、上に伸び上がるんじゃなくて飛ばしたい方向に重心を変えずに前に打っていただきます。伸び上がらずに、次2つ目、突っ込みすぎ。これもですね、しっかり右足にパワーは溜められているんですけども、先ほど言った受け止め足、左足が母子球に乗っていません。このように右から左に体重移動するときに、最後左の母子球で受け止められないと、このように突っ込みすぎになってしまいます。なので右母子球と左母子球の間で重心移動を行うように意識してください。次3つ目、まあ、ダメな例というよりかは注意点になります。低めからいきます。このぐらいで、ボールの高さによって重心をしっかり変えることが大切になります。このように低いボールはしっかりと重心を落とした状態で打つように意識してください。このようにボールが低いにもかかわらず上体が上がってしまうと、ボールに対して上から入ってしまうことになるので、ネットが多くなってしまいます。で、このように少し高い打点で取るボールは先ほどとは違って状態が少し上がっていても大丈夫です。ボールの高さによって自分のこの重心の位置を変えるということが大切になります。最後4つ目です。体が開いてしまう打ち方です。これもですね、しっかり最初のポジションためはできているんですけども、打った後にもしくは打ちながらつま先の向きが変わってしまっています。打つと同時につま先が相手方向に向いてしまうと、これは回転の運動ではなくてただ
相手の方に体を向けているだけになってしまいますので、最初開いてしまう方は足の方向を固定したまま動かさずに打てるように意識してみてください。はい、いかがでしたでしょうか。今やった打ち方をマスターしていただくと、しっかりお尻を使えるようになるかなと思います。まあ実際今フットワークなかったのでその場打ちだったんですけども、これが試合とかラリーになってくると動きながらっていう風になってくるので、今後はフットワークの動画なども出していこうと思います。なのでぜひチャンネル登録の方をよろしくお願いします。それでは今日の動画は以上になります。バイバイ。